じゃあいよいよ来週ですね。再来週になりますかね。ぐらいですかね。はい。今年も大盆栽祭りの季節がやってまいりました。例年ですね、大盆栽祭りと言いますと、Q さんの動画あると思いますが、非常に多くの方がお見えになります。でただ、まだ知らない方とか、あとは来たことないよって方がまだたくさんいらっしゃると思いますので、紹介も踏まえて今日は動画にしていきたいなというふうに思ってます。でまたですね、紹介だけじゃなくて、今回ちょっとここに用意したんですけども、うちの心拍をですね、定例して商品に並べる予定ですので、これを実際に作っていくっていう動画を兼ねてやっていきたいなというふうに思いますので、頑張っていきたいと思います。はい、お願いします。よろしくお願いします。でまず大盆栽祭り、はい、こういう感じでポスターできてまして、でまた去年の映像を見ていただきながら、お届けできたなと思いますが、例年ですね、大盆栽祭りというのが、5月の3、4、5にあります。今年が43回目という、非常に長い歴史のお祭りなんですけども、ここ我々がいる盆栽町ですね、この字型にもう通行止めにしまして、全国からだいたい80件ぐらい盆栽が並びます。で特にいいやつから初心者向きの素材まで幅広く取り揃えているっていうのがこの盆栽祭りの魅力かなというふうに思いますので、いろんなその盆栽愛好家が来て楽しいイベントになっているかなと思います。こういう感じですかね。この黒いとこね。はい。最寄り駅は盆栽町と同じ東武アーバンパークライン大宮公園駅か JR 宇都宮線のトロ駅になってます。どちらからでも歩けるので、ぜひお越しいただければなというふうに思っております。はい。で、じゃあ実際この盆栽を手入れしていきますけど、ちょっとやりながら盆栽情報の豆知識的なところとか、おすすめとかを僕なりにお話ししていきたいなというふうに思ってます。はい。じゃあ最初にですね、まずこの木の紹介をします。でこれ紀州心拍でして、うちにも何個かまだ在庫あります。で、また以前も何回か 2,3 本ぐらい多分動画になってるやつがあるかなと思うんですけど、それの兄弟の木です。これは岡山の80代のおじいちゃんがずっと40年以上作ってた木でして、非常にこの大きさながら古さと、あと動きが非常に面白い口になってます。特に特徴としてはこの捻点ですね。捻点ってこのねじ曲がったこういう風に幹が螺旋状になってますけども、非常に動きが面白いです。でまた中の方のシャリですね、枯れた幹のところがもう何とも言えない味を出していると言いますか、もう奥側が透けているような感じで非常に古さを感じられるものでなってます。今日はこれをきれいにして、でまた針金をかけてちょっと植え付けを変えようかなと思ってるので、それまで込みでやっていきたいと思いますので、非常に作業としては結構ボリュームあるかなと思います。でまずですね、ここの足元にですね、ちょっと黒くなっちゃってるものがあります。これ何かというと苔や、なんていうんだろうな、藻みたいな感じでして、ちょっと水分が溜まってしまうとこういう風に苔が上がってきてしまって、大事なシャリとかをふかふかにしてしまう原因になりますので、こういうのはしっかり取っていきます。あと足元の動きをよく見せるという効果もありますので、ぜひ手入れの時はこういう足元の苔は取ってあげましょう。でまたあとはですね、この雑草ですね、こういうのもしっかり取ってあげるようにしてください。東人さんは商品いっぱい出るんですか？そうですね、その予定になってます。フェスの時に売った心拍もまだありますので、そこはフェスよりかもう少し値段下げようかなと思ってますんで、ちょっといろんな事情でこの盆栽をどんどん手放さなきゃいけないのでいろんな事情で、はい、ですので非常に放出していきたいなというふうに思っております。はい、であとは、初心者の方でも、その盆栽をやっている方でもどちらにも対応できるようなものをそれぞれ入れようかなと思ってます。でまたそのいいものもちょっと僕の代になってからも仕入れ輸入はしてるので、しっかりなんですかね、ホビー的な方だけじゃなくて、なんだろう数十万とか
高級なやつ。高級なやつも入れておりますので、うん、ぜひ足を運んでいただけたらなと思います。そうですね。で一応ですね、ここだけの話ですけど、ここだけの話をこう言ってしまうのはあれかもしれないですけど、うちはクレジット対応してますので。はい。なんでここだけのなんかあるんですよ、この業界。ここだけの話だ。そうだ。あとトジエさんでいうと生徒のね出品商品がそうですね。かなりあるんで、もちろん趣味の方が作ってるっていうのはもちろんあるんですけど、でもやっぱりちゃんと僕が教えてる生徒さんたちがほとんどですので、ちゃんとねこれ売らない方がいいんじゃないみたいのはもちろん指摘もしたりしますから、ちゃんと並んでるやつはいい感じのやつが多いと思います、でまた安価で選ぶこともできると思うので、ちょっとね時間かけながらでも見ていただけたらなというふうに思うんですが、やっぱ盆栽って非常に一点物なので、盆栽祭りってちょっと考えちゃうとその間にもう売れちゃってるみたいなこと結構あるんですよ。まあね、だからね、これと思ったらもうとりあえず買うとかね、そうですね、そういう感じの方が商売目線っていうよりかは購入者目線で言うと、好きな子取られちゃったみたいな感じでちょっと後から後悔することにもなっちゃうので、早めにね告白した方がいいですね。告白した方がいい、だけどあと一周回るとさ、もっといいやつがあったりとか、それもあるしかも安いみたいなね。そうあと3日目になってなんでこれ残ってんのみたいなのもある。だから結構この物が多すぎるから多分ね。それここだけの話。ここだけの話ね。2日目3日目の方もいらっしゃるんで、若干ストックしとくんですよ僕。全部出さないで。お店もあるね。はい。もちろん早い者勝ちっていうのはあるんですけど、それでもお仕事で来れない人とかいるから、そういう人のために取っとこうっていうのは思ってちょっと置いてるところはあって、そしたらですね、ちょっとシャリの方がですねまだ緑のところが多いので、こういうところをスプレーガンできれいにしていきます、スプレーガンがない方は手でやればいい。歯ブラシとかブラシとかやってもいいと思います。はいきれいにします。同時にこの幹のところをやってあげると非常に心拍の芋肌が出てきますので、どこも同時にやっていきます。芋肌ってこういう色ですね、本来の一番下の皮の色です。さつまいもですね。はい。はい、綺麗になりました。綺麗になった。はい。今はですね、この中側をバーってスプレーガンで綺麗にしたのと、水水のところも綺麗に皮を取って芋肌を出したということになります。枝先までやってたよね。枝先もやりましたね。はい。これやっぱ手でやるには大変だね。そうですね。こんな早い時間でこれだけ綺麗になるんで。はい。今度は針金をかけていきます。はい。で、構想としましては、もう少しこの枝と幹に動きを出したいので、ちょっとこれぐらいにしたいなと。その方がこの枝がしっかりと効いてくるんじゃないかな。今ちょっと上に上がりすぎているので。これ正面こっちですよね。こっち。じゃあ後ろ向いちゃってるんだ、差し枝が。そうで、またこのぐらいの斜めから見る感じかな。こういう感じ。なるほど。してあげると、今現状枝が、弱いって印象になってると思うんですよ。下に枝がなくて足元がちょっと腰高に見えたんですけど、これぐらいにしてあげるだけで全然雰囲気は違う。電話です。やっていきます。まずちょっと枯れた枝を切っていきますね。こう針金かける前にいらない枝を切っておくと作業がやりやすくなります。頭がちょっと重いのかな。これ分けるの？そうですね。ただちょっと今回はボリュームも足してあげたいんで、そこまで落とさないでやりますけど、こう下げますよ。こう、広げる感じね。でも全体詰まってるんですよ。枝が短いんであんまりそんな分けられないかもしれないね。その他お祭り情報ありますか？
おすすめのお店は？おすすめはですね、まずはおすすめルートから言いますと、僕はやっぱり大宮公園駅の方が行きやすいだろうなというふうには思うんですよ。大宮公園からここの前の通り抜けて、そう盆栽美術館行ってみたいな。で万仙さんの方行って、帰ってくるみたいな。でですね、今年からは、例年盆栽の展示会を、市民展っていうのをやってるんですけど、盆栽園の展示もですね、四季の家の中でやることになりましたんで。あ、決まった。はい。なのでぜひそういうところも見ていただけたら。四季の家の中。じゃあ靴脱いで上がる。そうですね。手もかかっちゃうんですけど、よかったら行ってみてください。行ってみよう。何点ぐらい出すんですか？でもね、各家1点だと思うんですけど、おすすめのお店はそれぞれ種が違うんですよ、種の扱ってるものが。そうね。だからそれに応じて違うんだけど、素材みたいなところと、あとはもう本当にいいのだけみたいなところで分かれてるから、どっちがいいかによるんですけどね。でもメイン通りのお客さんが溜まってるところっていうのはやっぱりそれだけ魅力があるところかなとも思いますんで、小野さんもね、それもそうだし、小野さんもそうだし、ここも結構だよね。そうですね。ここはだって向かいが黒津さんの小説園さんだし、黒津さんおすすめですよ。そうね、結構リーズナブルな、しかも全部針金かかってるもんね、あそこね。そう、初心者におすすめ、黒津さんかも。当時の向かいのお店ですね。根節丁寧に教えてくれますんで。あとは各盆栽園のやっぱり立派な木でね、いろんな盆栽の。そうですね。このお祭りだけはやっぱり、ね、入りやすいと思うんですよ。そうですね。ちょっと敷居が高くてっていう方がやっぱどうしてもいらっしゃって、でまたその盆栽球見てくれてる方ならね、当園とかの雰囲気がわかるから入りやすいっていうのはあるかもしれないけど、他の園もね全然ウェルカムですので。そうですね。針金をかけておりまして、このぐらいの角度になるかなっていうのを見越して枝をかけてます。当園さん、そうだ、グッズも販売されるんじゃないですか？そうなんです。ちょっとサンプルが今ねまだ届いてないんで、届き次第またお知らせしますけど、湯飲み作りました。湯飲み、東樹園湯飲みなんで湯飲みと思うかもしれないんだけど、それ販売ですか？販売ですね。1個いくら？でもいくらにしておくかな、1500円ぐらいに想定してんだけど、高いかな、どうだ。プレゼントじゃないんだ今回は。プレゼントは手提げ袋を作ってます。手提げ袋？町のビニール製の袋。IKEA みたいな。そう。それはいくら以上？あれでね、1万円以上はあげるんですけど、1000円でも買えるようにして。そうなんだ。だから多分袋として欲しい。袋がね、盆栽村って結構ねないんで、買っていただいたら回りやすいんかなと思って。それもサンプルないの？まだそれもサンプルないです。そっちはね、ちゃっちゃとふーちゃんが写ってます。そうなんだ。消費者目線というか、になった時に、一応ノビリティを今年は何しようかって考えてたんで、去年はメジャー作ったんですけど、毎年メジャーでもねしょうがないかなと思っちゃったし、なった時にじゃあみんなが使えるものっつったら耐久性のある袋じゃないかなと。なるほど。で例えば、うちの生徒もそうなんですけど、針金持ち運ぶとかね、そういう時に使ってもいいし、盆栽買いに行く時にそれ持ってってもいいしという、あると便利ね。そう、畳んでどっか入れとくとかね。そう。それはあれですか、東樹園さんで売ってる私の T シャツ買ってももらえるんですか？いいですよ、全然。そうなんだ。T シャツもいっぱい予約来てます。撮影時は昨日公開したんですけど、もうすでに何十件も来てますか？来てますね。で多分在庫切れになってるものもあると思うんですけど、東樹園で販売する分も同じぐらいの量を入れてるんで、多分ないやつは当日来ればあると思います。価格はいくらでしょう？価格は3500円。4000円だ。そう価格は4000円です。でシールも余ったら当然持ってきます。あと多分コブさんの鉢も仕入れて持ってくるんですけど、今回箱ね、多分画像あるかもしれないけど箱作ったんで、あと盆栽球の5周年記念鉢の箱もできたんで。それはどこ？小石かな、有機小石。
そうね。はい。いや、場所をこう言おうかなと思ったけど、あの辺です。あの辺でお店やってるところに、多分鉢は置いてると思うんで、ぜひお買い求めください。はい。そう終わった。うまい。で、この枝とこの枝ですね。差し枝と裏枝ができました。こういう感じです。そしたらじゃあ逆の枝と作っていきます。どういうグッズがいいかとかありますか？コメントください。はい。はい、お願いします。一応消費者目線には立ってるつもりなんですけど、そこがずれてたらね、ちょっとありますし。確かに。頭はあれですか、全体的にこう下げてって。そうですね、ただね、下がりきらないところあるんで、そこもしょうがないかなとは思って。このままだとやっぱ内側枯れていくのかな、多分詰まってるから。そうですね、そうするとまあいい感じ枝も長くなるとは思うんですけど、ただ中の芽大事にしないとね、どんどん大きくなっちゃうから。そうね、だから枝下げるっていうのも大事なんでね。そう、古くも見えるし。で中に枯れてるのがありますね。やっぱ枯れちゃうんだね、そういうところの効果が当たってないと。でね、また心拍が密集してて分かんないところだったら、ある程度だったら枝を落としちゃってもいいので、また入ってきますから、どうせ。なんか商品で言えるやつとかあるの？はい。心拍はねいっぱいあるけど。心拍ありますね。心拍も安くなるってフェスの時もだいぶ安かったじゃない？だから何個セットとかにしようか。3つで1000円みたいな。1000円はないか、3つでいくらみたいな。大中小選んでいくらとかね。もうできます。もうできます。天気もいいです。はい、できました。いい感じですね。しっかり模様着ですね。いくらか操作しましたけども、足りないところは枝持っていって、で多いところはちょっと透かしてあげて作ってみました。差し枝がちゃんと効く感じですね。そうですね、さっきボリュームなかったと思うんですけど、ちょっとまとめてあげることによってボリューム感は出たんじゃないかなと思います。じゃあいよいよ振り返っていきましょう。はい、振り返していきます。もう一回お願いします。ちょっとね、朝雨降ってたからぐじゅぐじゅなんですけど、はい、でちょっと一回崩します。でこれよりちっちゃいの入るんだったらそれはそれで選択肢に入れたいので、なるほど。根っこを見ます。根っこを崩しましょう。崩すときは上からですね、こう四方に開いていく感じで、外に外にっていう感じで自分の方に引くようにやってあげるといいと思います。この木はね、ちょっとした飾りの添えとかでも使えると思うんで、汎用性高いですよね。普通に朱木で飾ることもできるだろうし、商品の飾りだったら使えるだろうし、中品の添えでも使えるだろうし、使いやすい。使いやすいと思います。サイズ？でもお高いんでしょ？それもう40年以上経ってますから。でそういう目で見ると安いと思いますけどね。なるほどね。40年育てて若子ですよ。植え替えの時は本当に使いハサミじゃなくてちょっと使い古したハサミとか文房具のハサミとかそういうので切ってあげましょう。なぜかというと、特にこの木もですね、関西から来た木なので、砂植えですので刃がダメになっちゃう。欠けちゃうかもしれないので。
はい。ちっちゃくなりましたね。これ入りそうですね、もっとちっちゃいのに。なんかね、こうじゃなくてこうしたんで、はいはい、奥行きがちょっと出ちゃうんですよね。意外とこの厚い根っこがあるっていうのは非常に前後にね、で合う鉢があればちょっとちっちゃくなるかも。探しましょう。はい、風があるんでね。いやー、厳しそうだね。これいい、なんかどこのやつ？ビザン。どうでしょう。厳しい。これちょっと浅くなるのか。浅くなってもいいかなとは思いますけどね。この方が雰囲気出る。ちょっとね、こっちだと重たい感じがするよね。まだちょっと取れるとこは取れるんで。はい。結構浅いね。かっこいいね。木は大きく見える。あー、でかいな、そうやって見ると。こう上げればね。まあ高上なんでしょうね。断固。じゃあ8はそれで。はい。どうのやつ？ブラッカンですけど。ブラッカン。締めはいいです。プロデューサーで入ればいいのか。できました。はい。はい、絶対メインで使ってない話だけど。はい、完成。あ、でもすごい。綺麗になりました。大きく見える。大きく見える。印象が違うんじゃないかなと思いますけど、ポイントとしては、まず正面の変更と枝の静止、それから、植え替えということで、そこまで大幅な変更はないものの、最初のイメージと全然違うかなと思います。やっぱり何年もあの姿で針金をかけてなかったので、やっぱり何年に1回はこう針金をかけて姿を変えてあげるとまた違った印象になって価値を上げることができるかなと思いますので、ぜひこうやってみてはいかがでしょうかという形と、でまたはなるべく足元のいい素材っていうのを見つけてですね、培養していけば非常に将来何十年経った後にいい盆栽になっていくと思いますので、この多分1個前の動画で、鈴木裕樹先生が、盆栽は骨だと、骨が一番重要だっておっしゃってました。まさにですね。これもそういうことですね。これなんで今これやってるかというと、一回調子悪くなったんですよこれ。でめちゃくちゃ枝枯れたんですよ。そこから培養ずっとやってたんですよ。実際これだけね茂って、元気な姿になってますので、骨が良ければまた何年か後にはいい姿になっていきますので、こういうところを見て買っていただければいいんじゃないかなと思いますし、逆に買わなくとも挿し木でやっていけば、将来こうなりますので、40年だっけ曲げとくと。でそれも不規則にやっていくと、自然味が出てくると思いますので、やってみてはいかがかなと思います。この糸魚川じゃない葉椒っていうのもね、この木に合ってますよね。これ白葉のとても葉が緑で詰まりやすいっていう特徴がありますので、ボリューム感も感じられますし、非常に力強く元気な印象がある葉椒ですね。でしっかりその葉は太い長いっていう風に言われること多いんですけど、こうちっちゃく作っていれば太いなりにちっちゃくこう収まってくるんですよ。だいぶ詰まってますよね。詰まってます。なのでしっかり紀州でも着必要最小限の
栄養で育てていけばこういう姿には持っていけるので、全然私としてはいいんじゃないかなと思ってます。はい、ということで、後でちょっと、溶合剤とか塗って白くはしていきますけども、一旦これで完成ということで動画締めたいなと思います。これが買えるのが大盆栽祭りと。5月の3、4、5です。例年ですね、ちょっと2日にいらっしゃる方いらっしゃるんですけど、基本的にも3、4、5なので、ちょっとそれはご遠慮いただいて。買おうとしないでってことですね。そうですね。しかもね、今年ね、土曜日なんですよ、2日が。そうなんだ。そうなんですよ。だからね、連休だけどね、どっちにしろね。祭りは祭りで買っていただいて、ね、初日の人に取っといていただければなというふうに思いますので、もちろん園内見ていただく分には全然大丈夫なので、盆栽祭りで皆様にお会いできるのを楽しみにしておりますので、ぜひお越しください。この動画がいいなと思いましたら、チャンネル登録といいねボタンをお願いいたします。Please subscribe and thumbs up. Thank you. バイバイ。ありがとうございました。